こんにちは、スクです。もうなんかすごい雰囲気が独特だよね。駅のホームなんだろうけど、電車は見えないけど電車の音がする。うせものだから、なんかちょっとあれなのかな、ファンタジーというか、なんか妖怪チックというか、なんかそんな感じなのかな。まあ始めてみましょう。コンフン。なくしてしまったもの、それらは簡単に戻ってくることもあれば、二度と戻らないこともある。ここはうせものターミナル、なくしたものたちの終着駅です。ここはなくしたものたちがたどり着く場所です。あなたも自分の本当の姿を忘れ、帰る場所を忘れているのでしょう。大丈夫、ここはあなたの駅です。きっと思い出すことができますよ。さあ、まずは本当の姿を思い出してみましょう。俺はこの女の子ってわけじゃないんだよね。うせ者たちは皆カバンを一つ持ってやってくるのですが、あ、うん、それ私のだよ。でも鍵がかかってるみたい。なんか落ちてる。紙切れ。なんかこの赤い枠があるぞ。なんか怪しいな。いや。現在の駅。いや。いや。とうかな？次の文字。なんだろう、汚れていて読めませんね。さっきの紙切れで拭こうぜ。全部集めて並び替えてみましょう。無理かな。拭けはしないか。お釣りはお忘れなく。あ、点線になってる。赤枠の。これは絶対ここでしょう。232。斜めの2。L 字の3。左の2。お、は、な、お花だね。おそらくは。これか、鍵。なんか上の方とか、あ、上の方にある。高すぎて届きませんね。これ上に紙が、紙切れがあるよ。これ左に行けるみたいだね。左にこう矢印がある。あ、椅子に何かある。宝箱。固く結んであってほどけそうにありませんね。はい、紙切れ。全部で紙切れ何枚必要なんだろう。まだダメっぽいな。燃えるゴミ。暗号になってるね。電源が落ちているみたいですね。ああ、切符、この券売機は動いてないんだ。これは？おや、取っ手がなくなっていますね。開けられないんだ。ほうきを手に入れた。ちりとりは？ちりとりは取れない。お、怪しい。なんとか遊び幼稚園。遊び幼稚園か。あとは触れそうにないかな。券売機も特には。これもまだ分からないし、ここも開かない。あ、これ鼻の何かが足りないな。1個戻ってみよう。あ、ほうきを使って、持ち手の長いほうきです。OK？ ほうきを使って、これ。上の紙を取った。紙切れはこれで全部のようですね。並び替えてみましょう。ほう。あ、ここでタップして並び替えるんだ。こうでこうでしょう。
これ角かな、こうかな、こう、こう、難しい。お、いけた。おお、一枚の画用紙だったようだ。いろいろな形に切り取られている。なるほど、これが、超ハートダイヤ、ハートダイ、超ハートダイヤ、ハート超。これどっかにあったらゴミ箱か。これを押せばいいのかな。超ハートダイヤ、ハート超。開いた。やったぜ。うわー、ゴミがいっぱい。お、鍵があった。鍵を入手した。いいね。ポップなデザインの鍵だね。この鍵、あ、この子のカバンの鍵か。模様が同じだ。はい。チャキン。これで錠前が外れました。よし、カバンを物色しようぜ。うん。遊び心、お道具箱。お道具箱、小学生の時持ってた。これ、暗号でしょ。お花。さっき見つけた。さっきもう解いちゃった。鍵が開いたようです。あ、違う。これじゃない。これだ。なんだこれ。ケースを入手した。何のケースだ？これは彼女に渡してみましょう。女の子。これ。そっか、思い出したよ。私の本当の姿は、ハサミだね。あ、え？女の子がハサミなの？お母さん、僕のハサミ、どこか行っちゃったみたい。お気に入りのなくしちゃったの？お母さんも手伝うから一緒に探そう。うん。やった。クリアした。私は切るのが得意で、いつもあの子とお花やお星様やいろんなものを作って遊ぶの。でもあの子誰だっけ？あなたの帰る場所ですね。そうか、その子が私の帰る場所なんだね。ではその帰る場所への切符をご用意しましょう。この主人公はこのうせものの駅員みたいな感じなのかな。なんだっけ、銀河鉄道39の、なんか黒い車掌さんみたいな、なんか勝手なそんなイメージになっちゃってるけど、俺はその人になりきってやればいいのかな。おや、券売機の電源がつきましたね。行き先を入力？行き先。ここの花をさ、なんかやってあげないとダメなのか。そうだ、あの、もし何か切りたいものがあったら私が切ってあげる。マジで？あ、じゃあこれ、この箱。硬くて解けないの？だったら任せて。お、やった。切れたよ。すごいでしょ。よし、これ開けてみようぜ。なんかいっぱい入ってる。なんだこれ。取って。なんでこれに取って入ってるんだ。自由帳、ノートを手に入れた。ちょ、ノート開いてみよう。自由帳、お母さん、僕、お父さん。お。でもその、おっと、次のページがあったぞ。電車だね。お、なんか挟まってる。これはなんだ？広げてみよう。広げらんない。まさかの広げらんない。
マジか。まあじゃあ取っ手を使うか。これでよし。なんだろうな、お花87かな。さすがに、お、開いた。あ、違うか。さすがにそれはないか。じゃあこれは広げらんない。これはあいうえお表。わかんないな、詰まっちゃった。え、じゃあこれ切って。お、切ってくれた。やった。おお、なんか重要なメッセージが書かれてるかなと思ってたんだけど、そんなことはなかった。よし、じゃあこれをここにセッティングしたらいいのかな。ここ。これでよし。いや、これでいいんだけど、あー、わかったわかったわかった。番号だ。うわー、鋭い俺。270だな。はい。鍵が開いたようです。雑巾がある。なるほど。これで駅名が、お？あいうえ駅、いうえお駅、おえおか駅。うん。一文字ずつずれてるね。なんか意味あんのかな？ここ雑巾で拭きましょう。まだまだ使えそうです。使おう。拭こう。綺麗にはなりましたが、行き先がかすれてしまって読めませんね。え、あー、ここも消えちゃってるってことか。さっきのだと、要は一文字ずつずらすんでしょう。やいそきをもあせかわが一文字ずつずれて、やいそきをになってるでしょ。で、イがウになってるから、やは、やは、イか、ユか。え、まあ、ユだとしよっか。ユ、ウ、そうだから、たかだ。ユ、た、く、ん？ユうたくん。ユうたくんじゃない？ユうた、やった、切符を入手した。発見できましたね。彼女に渡しましょう。オッケー、切符あげる。お帰りなさい、ゆうたくんのもとへ。ゆうたくん、私の大切な人。ゆうたくんはね、まだ小さいの。毎日私といろいろ作って遊ぶ。だけど小さなゆうたくんはきっとすぐに大きくなって、そうしたら私とこんな風には遊ばなくなっちゃうね。え、俺さ、あの幼稚園の時にあの買った黄色いハサミまだ使ってるけどな。その切符を使わずここをあなたの終着駅とすることもできますよ。ううん、いいの。私、ゆうたくんのところに帰るよ。だってきっとゆうたくんが探してる。私はそれで十分だもん。わかりました。では出発しましょう。お忘れ物のないように。うん、早く帰ってあげなくちゃ。お前がゆうたくんか。お父さん、お誕生日おめでとう。じきったね。お仕事頑張ってね、ゆうた。字は切ったねえけど、このケーキのこの切り絵はうまいね。やるじゃん。あのハサミのこと、合作だね。お、次の話かな。
Dun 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 d